夏休み子ども科学電話相談その10。オゾン層が破壊されていると聞きましたが、本当ですか？オゾン層は地球を取り巻く成層圏にあって、太陽の有害な紫外線から地球上の生き物を守ってくれているんだよね。君はフロンを知っているかい？今は使われなくなったけれど、冷蔵庫やエアコンの冷媒として長い間使われてきたんだ。そのフロンがオゾン層の破壊に一役買っているのさ。オゾンというのは酸素原子3つからできているんだけど、そのうちの1つがフロンの中の塩素に結びつくと、オゾンは私たちが普通に呼吸しているただの酸素に変わってしまうんだって。南極上空のオゾンホールが話題になっているけど、便利に任せて使いすぎるとしっぺ返しが来ることを人類は自覚すべきだね。鹿の角はなぜ落ちるのですか？重たい上に移動するときあちこちに当たって邪魔だし不便だろ。そこで必要な時だけつけることにしたのさ。よくわかるし合理的な答えだとは思うけれど、はぐらかされた感じがしないでもない。うんこが一番大きな動物とおならが一番臭い動物を教えてください。5歳男子の質問である。君は何だと思う？という先生の問いかけに、うんこが大きいのはゾウさんで、おならが一番臭いのはライオンだと思いますと答えがあった。どちらも正解ですの先生の返答にも驚いたが、その先が狂っている。ゾウさんは陸上で一番大きな動物だから、うんこが大きいのはわかるけど、おならの一番がライオンだってどうして思ったの？という先生の質問に、臭いおならをしても怒る動物がいないからです。ちびっ子たちの思考は広いですね。草食動物、肉食動物ともに腸内細菌の構成はほぼ同じですが、活躍する菌に違いがあります。草食動物は善玉菌が活躍するのに対し、肉食動物では悪玉菌が増えてしまい、悪玉菌が作る腐敗物質が原因で悪臭を放つことになるらしい。象の糞コーヒーというのがあります。コーヒー豆を象に与えて体内で発酵させ、糞として出てきたものをコーヒーに使用しますが、大変おいしいものだそうです。
タイのゾウ保護センターで作られていますが、ゾウが草食動物だからできるんでしょうね。夏休み子ども科学電話相談は今回で終わりです。ちびっこの皆さん、長い間ありがとうございました。